まもなくいたしますと列車が何度か揺れますのでご注意ください。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。普通福井行きです。大見中小、牧野、長原、近江塩津、新木田、敦賀の順に終点福井まで各駅に停まります。途中、近江塩津には8時34分、敦賀8時48分、武生9時31分、鯖江9時36分、終点福井には9時51分に着きます。なお、木之本、長浜、米原方面お越しのお客様は途中、近江塩津駅でお乗り換えです。列車は2両で運転しております。お手洗いは後ろの車両1号車にあります。お客様にお知らせいたします。この列車のドアは駅につきましても手動では開きません。お降りの際はドア横の開けるボタンを押してお降りください。車掌は中野です。途中敦賀までご案内いたします。次は近江中小、近江中小です。まもなく近江中小、近江中小です。お出口は左側です。